こんにちは、翔太です。今回は仮想の集いで想飛引いていこうと思います。で、ちょっと私このキャラ引くために仮想の、じゃないな、参加券パック第1万2000円のやつ買って参加券50枚手に入れたんで、それで50連することがまずできます。あ、で、これ優先的に使われちゃうから、じゃあ先に50連しますね。で、その後3回割引券で引いて10連で引いていこうと思います。で、私このキャラ取るとですね、この命中会心奥義と体力奥義が解放できるんで、まあ、ちょっとそれ狙ってやっていこうと思います。では、まず50連引いていきます。お、7も出た。やった。5か。30連目。お、めっちゃ出た。やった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 。40連目。50連目。あ、50連でここ結構来れましたね。よしよしよし。ここの50連でこんだけ来れたのは結構でかいです。はい。じゃあ、ここからちょっとまた引いていこうと思います。60連目。ついでに幸運券も回収したいんですよね。70連目。あ、7。あ、結構調子いいぞ。80連目。お、また7出た。やった。90連目。でも90連も引いてんのか。100連目。あ、これはもう、どうしよっかな。10連引くか。10連引いた方が良さそうですね。10連引きます。幸運券出てほしいあな。んたは黙ってついてきなさい。はい。無事取ることができました。ちょっと、まだ慣れないですね。いきなり取る画面に入る感じが。なるべく、この画面の間は喋らないようにしようと思ってるんですけど、ついつい喋ってしまいますね。じゃあ、このキャラの声でも聞いて終わりにしようと思います。はい。ああ、ここでも2出てたんか。今回じゃあ結構運は良かったですね。まあ結局100連ぐらい引いて、やったんで、まあ、元宝にしたら3万元宝ぐらい使ったことになりますね。結構きついですね。ちょっとこの後、ラッキースターで芝生も取りたいんですけど、芝生あと100ぐらい絆が必要なんで、3万、4万ぐらい多分、4万から5万の間ぐらい元宝が必要になると思うんで、そうなると願い返しができなく なってしまうぐらいちょっと今ピンチですね。まあちょっととりあえず芝生じゃない、想飛の声でも聞いて今回は終わりにしようと思います。何よ、触んないで。バカにしてんの？ボイス進捗度合いなんて出るようになったんですね。ちょっと知らなかったです。手ごめにする気？まあ魅力的だし。ないないない、やめてよ。いい度胸ね。100倍返しよ。これ優先的に取れるようになったんですかね。今結構ストレートで出ましたけど、見た目と声全然合ってないですね。何よ、触んないで。 なんか声、見た目結構いかつい感じですけど、声だいぶ可愛いですね。じゃあ、今回はここまでにしようと思います。これからも高視聴者の動画をどんどん上げていくので、もしよければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。